やりますね。まさかの。危ないよ。燃えるよ。え？風船なの？女性らしく手足を。ほい！ということで、今回もやっていきたいと思います。まあ、なんか初日はあっという間に過ぎていったし、自由時間もなかったけど、二日目には新聞社にでも行くか。この町にはいろんな恐竜がいるのよ。だからキネが教えてあげるね。最近やってきたティラノーンは知ってる？お、もうそれもおる感じや。ここだけの話だけど、キネはティラノーンが大好きなのよね。おお、マジか。クールっていうのかな。とにかくかっこいいのよ。カズマくんはきっと苦手なんよね。知ってるかい？うちのお母さんは最初、布を染めるのが仕事だったんだ。ところが、何よ、切るな。この続きはまた明日だ。気になる。こんばんは。おじさんが誰かわかるかい？うん、もう何度も会ってるし、お寿司。あれ、そんなに何度も会ったっけ？というわけで、この子たちをよろしくね、しんのすけくん。というわけで、納得したんすか？てか、最初は、布の色を染める仕事。ん？ん？よしこちゃんがおる。なんかもっとちゃん嫌そうやし。僕の名前はサブロー。知ってるよ。ヨヨちゃんの日の山食堂。いいとこだろ。いつも風が通ってるし。おどしんどしん言ってる。昼間あそこで働いてんだ。暇な時にあの店で本を読むのが好きなんだ。へえ、掃除するとかさあるやん。本を読む以外に。うれ仕事が。あれ、やっぱりまたこの前と同じだぞ。でもほら、奥の状況が違うよ。何回目だったっけ。よしこちゃん、意外と気合うんよね、次郎さんと。今出前を頼みたいんだけど、ゆうちゃんに伝えてくれるかい？はあ。じゃあラーメンの出前お願いします。しんのすけ、ありがとう。ちょっと見えないんですけど、早く通り過ぎてくれないかしら。遅い。私は奥の状況が知りたいんすよ。お話がしたくってですね。もしや三角関係。いやでもあれよね、キャップが好きなんやもんね、きっと。強力なライバル登場って感じだな。あ、ライバルって意味わかる？ドキューン。それはライフル。ガシューン。それはシンバル。隊長、あと3日分しか水がありません。それはサバイバル。なんだみんな。みんな頭の回転早すぎてすごいんやけど。次郎さんって親切でいい人ね。私はあまりこういうおしゃれな店には来たことがないから、ちょっぴり緊張するな。もしやこの世界線ではキャップじゃなくて次郎さんに行くのでは。なんてことはない。なんだ、一郎の家の隣に居候したのか。うん、実はね。俺は次郎。キッチンとかラーメン屋は無関係だけどな。あれ、何度も何度も会っているのに。みんな初対面なんよ、この世界では。まだしんのすけは驚いた。こんな大人の店に一人で入ってきて、なかなか度胸があるな。 DJ には興味ある？もしあるならそこの DJ ブースを使ってみな。イエーイ。いや、あんま楽しくなかったけん、いいっす。よしこちゃんってなかなか生かすだろう。あ、生かすってのは食べ物じゃないぜ。食べ物はタコス。そこんとこお忘れなく。お、先に言われた。しんちゃんが言うはずのダジャレ。やっぱり緊張するな。これもう明らかに好きやもんね、次郎さん。おっすん、元気そうで大変よろしい。あ、ここでも販売してくれるんですね。何をしに来たの？いやー、いいよいいよ。いい加減にしろよ。まあ今ちょっとご機嫌斜めそうやしね。駅前ステーションってあんなとこにあったんやっけ。あ、そうよそうよ、出会っとこう。またちょっとお名前忘れたけど。何回も会ってるはずやのにお名前忘れたけど。どうも。おやおやおや。おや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 。お主とは以前どこかで会っておるな。
オラもお主と以前ここで何度も会っておるぞ。では拙者の悩みをご存知か。この人前回も記憶あったよね、微妙に。長年研究してきた新しい味のカレーが美味しすぎて誰にもあげたくないのでござる。あれ、なんだか話が変わってる。やっぱ世界線が違うけん。前はおからすぎで食べられないと言ってたぞ。そこまでお見通しでござるか。参った参った。お、嘘をついたということか。またのお越しをお待ちしておるぞ。え、また来ます、ぜひとも。あ、そうよ、行ける場所。おー、びっくりした。おーい、そろそろ帰る時間だよ。帰ります。あれ、イルミネーションとか前からあったんやっけ。記憶にない。はい、そして新たな絵日記。またまた新しい一週間の始まりだ。目指せスーパー新聞記者。今度こそおデートするぞ。気合がすげえ。目標達成、 DJ で曲を5つ手に入れた。曲、いつの間に曲手に入れたんだ。スーパー DJ の誕生だ。クロアゲハ、黒くて綺麗。子供の時は柑橘系が好きなんだ。子供の時、イモムシの時ってことか。なるほど。姉妹が探したあの絵本、踏み台の中にあったんだ。まさに踏み台元暮らし。お、ヒロシの言ったことそのまんま。はい、今回はこの3つ。お、またミサイに戻っとる。はい、おやすみなさい。あ、しかもあれなんやね。ララコちゃんが寝かしつけするときには、しんのすけをトントンしよったのに、ミサイはひまちゃんなんやね。まあ、そっちが普通な気はするけど。さすがにもうあの病院の方向行けるよね。歯医者やったっけ。誰か増えるか、朝の体操。もう増えんのか。もう増えないのか。ティラノーンはやってこんねやね、体操に。やっぱその辺はちょっと反抗する感じ。なんすかね。ぐるりと回って 1,2 の 3。 さあ、今日は新聞社に行こうかな。では、いただきます。いただきます。いただきます。この朝ごはん晩ごはんは変わりよんかな、毎週一緒。さてと、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。見た目が怖いティラノーンをどうすればいいか、それが今のこの町の大きな課題なのよね。巨大化して恐竜と戦ってくれるロボットとか、どこかにいないのかしら。もしティラノーンが怖くなくなったら、ヨシコお姉さんも喜ぶ。多分ヨシコちゃんも喜ぶわ。面白い記事になりそうだし。怖くなくなる、どういう感じ。わからんけど。お、みんな配置についたな。お、しんちゃん以外。おー、博士が帰ってきても邪魔されないように。ここは僕たちが見張るんだ。ん？てか、博士のところバレとるやん。え？博士のタイムマシンを操作して。しんちゃんも一緒にか。しんのすけは一体何を？なになに？ふわふわ、パウパウ、トワトワ、チリチリ。ラ行を抜いて、心に浮かべて。タレル、イラム、マレシ、ロンロ、リカコ、ヨラレ。やって、こら、いでよカンタムロボ。まさかのロボを召喚できるん。スイッチオン。それは過去じゃなくて未来かなってこと。しんのすけが思い描いたカンタムロボの姿が、手にカンタムロボ持っとるやん。タイムマシンに飛び込んでいく。すべては一瞬の出来事ですぞ。再現率が。おー、なんか現れた。おー、ちゃんと来たよカンタムロボ。しかもティラノーンもやってきたけど。ではなく、巨大化した
カンタムロボのおもちゃ。え、でもちゃんと動きよりやんね。カンタムロボ。まあ、でも自我はないんか。頑張って。頑張れ。戦えるの？ずっと同じポーズ取っとるまんまなんじゃない？お、おい。あれ？やりますね。まさかの。危ないよ。燃えるよ。え？風船なの？あれ？見えなくなっちゃったぞ。これでやつも少しはおとなしくなったんじゃないかな。じゃあみんな解散。アッソ防衛隊ファイヤー、ファイヤー。おー、これでおとなしくなったのかしら。どこかしらにおとなしく丸まっとったりとかする。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。最初のくだりはあれやったけど、あれやね、もう子供たちが知り合う過程とかそういうのは全カットされていく感じ。気づいたら仲良くなっとるみたいな。